ありがとうございます。特急切り振り、281号頭部にご降りください。次は北千住に停まります。JR 常磐線、地下鉄日比谷線、千代田線、つくばエクスプレス線ご利用。
けいけ、止まるかも。こっちも止まる。ガチャしてるかな。やけどしてる。入線いたします。停車台が180度回転して高架転換をいたします。中高で迫力のある SL 対峙号の回転シーンをご覧ください。SL 対峙号が停車台に入線しますと右回りで回転します。右回り。日向の銅像がございますが、日向側でお待ちいただきますと SL 対峙号を正面よりご覧いただけます。お待たせいたしました。 SL 対峙号が見えてまいりました。 SL 対峙号は北の大地北海道で活躍しておりましたが、北海道は霧が多いためヘッドライトが2つついています。横に見ますとカニの目に見えることからカニ目と呼ばれております。さらに足元部分をご覧いただきますとスカートを履いているように見えますが、雪かきをするものでスノークラウンと呼んでいます。ヘッドマークには胎児のプレートがついています。胎児の文字を書いたのは栃木県出身で日光親善大使でもある書道家の両文化さんによるものです。お待たせいたしました。 SL 胎児号の登場です。研修員さんの滑らかな幅の動きをご覧ください。濡らした？濡らした今。停車台へ入線いたします。 SL 対峙号監視さん、監助さん、お疲れ様です。今日も一日よろしくお願いいたします。東武鉄道では SL 対峙号を見たら手を振ってくださいと皆様にお願いをしています。ぜひ手を振ってお出迎えお願いいたします。SL 対峙号が停車台に入線しますと指摘が何度かなります。指摘の違いをお聞きください。なお指摘の音が大きいため小さいお言葉が驚いてしまうことがあります。私は不要な駅でした。
SL の室は夏はどれくらいになると思いますか？50度から60度、またはそれ以上になると言われております。その時、スタッフさんたちに皆様が手を振っていただき朝からつけて手にやれると言っていました。ただいまの合図は連続です。これから SL チャージ号は着車を連続します。その時に連続の運動をすることができます。いちごの手袋、おじちゃんも欲しいな。こっちの方があったかそうだな。それでは回転が終了しました。停車台を固定して SL チャージ号は停車台から出発です。強いね。これより14時16分発 SL チャージ4号姉妹前行きとして発車します。SL チャージ号は平成21年8月10日に営業運転が開始となり、下今市鬼怒川温泉間12.4km を35分で駆け抜けております。なんで誕生日の人がこれなんだけど。今日も一日頑張って走ってください。いってらっしゃい。皆様も手を振ってお見送りお願いいたします。本日はお忙しい中 SL チャージ号をご覧いただきありがとうございました。次回は SL チャージ号へのご乗車をお待ちしております。なお本日 SL チャージ4号姉妹前行きまだ数席がございます。この機会にぜひご乗車されたらいかがでしょうか。マックスすんの？俺バックできるらしい。